これもう回してる？回してます。もう全部回してるんで。あ、待って待って待って。でも見ようでも。でも。で、多分ね、あの僕のことだからこのシーンも多分動画全部入るから。相性で話し声も字幕付きで入るやつ。全部入る。マジあの時のあのデイトナとかさ、スカートとか本当すごかった。あれ後から見返したら結構楽しかったよ。鈴鹿のやつ未だ上げてないけど、うん、あれ見返したらすっげえ面白い。あれマクリッシュがフラッシュしたコーナーとかさ。あ、そんな話してたっけあれ、うん、とりあえず誰かがフラッシュしたコーナーは話してない。中島さとみが言ってたの。そうそうそう、あのマーティン・ブランドがスコーナーとか。あ、そんな話してたっけ。してました、してました。ワーニングヒット。じゃあやりますか、やりますか、ドルガーさんと久しぶりの久しぶりの対戦の勝ちましょう。実際別にこの間ベストテープでこんな音で聞こえてないし、あ、本当ですね。サントラで聞いて、あ、割といいなって思った。車出しましょう。あ、OK ね。エンジンに行こう。はい、
めてそれの話。
されたいきなり最終コーナーそうそうそう見どころあそこだった見どころはあのどうでもいいこれ32秒ぐらいのことなんでいきなり終わったもんこっちが打ったらオタクのオフ会みたいなやつ限界だ限界オタクだあ結構あの投げたら面白そうそうでも状況は嫌だわ状況は嫌だ楽しいよ状況あれでも FOT は厳しいでしょああ確かにあの黒い車何なんですか黒い車あ出てくるやつ、うん、あのさっきの絵が出てきたあの隠し車確かねこうで出るそうそうそう S14 っぽいやつとなんか FC とあと何だったかな何か1台ほんまもうこうさ F1 も僕より若い人ばっかりになってきてるからさまだ最低年齢更新するんでしょ今年やばいね走ってみるぞいいですよああ左側に行ってよいしょ走ったわ今の割といいねギャラリーがいるっていいいましたよね、今あー、来たどちらが悪いんですか？このゲームが悪いんですか？なんか私なんかもでも、僕も来たよ確か、やりましょう
マシンかなんか出してもう一回走ります。隠しマシンの出し方がまず私の記憶がガマっていう。やばい。今ちょうどエンディングやな。エンディングはチャンス。お前がもう一回100円もう一回逃げた。アクセルを踏みっぱなしでマシン全体を動かして、車をアップダウン。あ、そんなんだったっけ。アクセルを踏みっぱなしにしてさあ、ベルガさんがこれで出なかったな。いや、もう帰る。もう冬伏せに冬伏せに。うわっ、違う。
然めちゃめちゃ速かったもん。いつもいいだろ。だって20キロ速いんだから。そうだね。急に短くなったもんやって。さっき40秒だろ。いきなり7になった。あと一つだろ、どうせみたいな関係受けやすい。だからあれですよ、デートマツの年齢というみたいな。あー、これ長時間放置したら早くなりますね。なるの、なるの、あれ。じゃあ今日試してくれ。こうやって動かしてたらやっぱり止めた瞬間にもうそんなのあるのに知らんかったんじゃない。止めた瞬間にお前ふざけんなみたいな。あ、次行けやね。コナミはせっかくし。エンディング画面ちょっと撮ろうと思ったら動かしてないといけない。しかもさっきほっといたらさ、あの T 入るのかな。入んない入んない。空白されたもん。 FA で終わる。ムカつくわ。ムカつくわ。ちょっといい話、中級時代で上級もやっちゃいましたけど、まあ、僕以前に初級の動画上げてるんで、これで3コースコンプリートです。コンプリート、はい、ありがとうございます。もっと言わんかったら全然言わなかったけど、いやー、早かったかな。